梅田川は愛知県東部の東三河地方を流れる河川。二級水系の本流である。愛知県と橋市、雲国町にある不問寺付近を源流としている。源流付近では、半尻川と呼ばれ、県境をまたいで、静岡県湖西市の梅田から梅田川へと解消される。湖西市中原町で南方の潮見バイパス付近から流れてきた境川と交流した後西へと流れる。 再び県境をまたいで、豊橋市に流入し、天白原を北上する小人川、落合川と合流し、豊橋市に川町南川をさらに西へ流れながら、坪口川、浜田川や西の川などと合流する。高柴原を整流する内張川と川口付近で合流し、船戸町で三河湾へと注ぐ。河口は、柳生川のそれに隣接し、海上には、 東三河臨海道路の港大橋が架かる。流域の工業地下、宅地下によって一時水質汚濁が悪化していたが、排水規制による水質の浄化や、花と緑の水辺づくり事業による環境の保全、育成が図られている。上田京より上流部には、足原が広がっている。また、川口周辺で、ハゼやマダカを狙って釣りをする人が見かけられることもある。 豊橋鉄道は積み線の車内より下流を望む。2017年1月撮影。ありがとうございます。